今日4月の18日です。桜も終わり、新緑が広がる季節になりました。田んぼではレンゲが咲き始めてます。周辺の里山に、枯葉もあったんですが、すっかり枯葉を落として、薄緑、ワカメ、若葉、新緑の彩りになってきました。下の池、カルガモが来るんですが、今年はちょっと回数が少ないようです。クスノキの若葉、綺麗ですね。若葉、新緑広がる小さな自然の様子です。